男と生まれたからには誰でも一生のうち一度は夢見る地上最強の男、グラップラーとは地上最強の男を目指す格闘士のことである。最近面白いファイターがいなくなったの。そうでしょうか。なんちゅうかお主やオロチドッポなんかがいた時のような、今の連中のファイトを見ておってもさっぱり血がたぎらんよ。年のせいかの。ご老公、その血もう一度たぎらせて差し上げましょうか。ああ、面白い情報がありましてね。どの程度面白い？とびきりです。言うてみ。数ヶ月前、ブラジルのリオデジャネイロにある男が現れました。日本人です。ん？その男、いや正確にはまだ少年ですが、そいつは半間裕次郎の息子です。何？あのオーガに息子がいたんですよ。どうです五郎子。まさかあのオーガに子供がおったとは。うかつじゃったの。さすが五郎子、あの男をご存知でしたか。おお、猪狩、わしは仮にもあの地下闘技場を運営するプロモーターじゃぞ。わしのここには世の強い男たちのデータ、身長、体重、脅威、リーチ、脚力、背筋力はもちろん、生年月日から血液型、星座、家族、女、何もかも入っておる。恐れ入ります。で、強いのか。名前はハンマーバキ、刃に牙と書いてバキ。名前はどうでもいい、強いのかと聞いておる。2年前、バキはわずか13歳にしてあのユリー・チャコフスキーを手玉に取っています。ほう。ですがこれは序の口だったようです。その直後、あの花山薫を倒したと伝え聞きます。なんと、あの喧嘩しようか。信じられますか。当時わずか13のガキがあの喧嘩師の悪劇をしのぎ切ったんですよ。すごいの。これは情報というより怪しげな噂の域なんですが、花山とやった後しばらくしてバキはあのオーガと一戦交えたらしいんです。なんじゃと。バキに縁のあった連中が何人か見たらしいですがね、誰一人として一切詳しいことは話したがらない。一体何があったんじゃ。さて、いずれにせよその後ハンマーバキの噂はピタリと途絶えたままです。オーガに負けたのかの。数ヶ月前リオに姿を現すまで手負いのガキが何をしていたのか、これはあくまで私の推測です。
喧嘩に強くなりたいのかい？本当の喧嘩がしたいのかい？フリーファイトがいいのかい？フリーファイトならブラジルだな。アメリカなんかうろうろしててもラチが開かねえぜ。最近面白いファイターがいなくなっちまったからな。何でもありでやりてんだろ。だったらブラジルへ行くといい。ブラジルだ。そして数ヶ月前、バキはリオに現れた。あのデクソンに会うために。本当かね？リオの友人に確認しています。で？へえ、金あるな。ハンマバキさんですね。お待ちしておりました。あの、今朝あなたから電話をいただいて、デクソンも待ちかねているんですよ。あ、どうも。公式記録700戦無敗、デクソンの栄光がここにあります。700戦？デクソンがお待ちです。失礼します。よく来たな。強くなりたいんだってアミーゴ。その怪我どうしたんですか？強くなることはいいことだアミーゴ。強くなるために稽古をする、毎日毎日。友と出会った日も、彼女と別れた日も、毎日毎日だ。そしてある日、自分が強くなったことがわかる。すると何が起こると思う？アミーゴ。対戦相手がボニータに、そう、とびっきりのいい女に見えるのさ。ボニータがよ、この時を待ち焦がれたような眼差しで、カモン、カモンってな。そうやって相手に食らいついて、俺は勝ち続けてきた。700試合、ただの一度だって負けちゃいねえ。ついこの間まではな。強敵に出会いたいのなら東京へ戻れ。そこに俺が敗北を喫したとてつもない闘技場がある。闘技場？世界のあらゆる地域から最強の男たちが集まる地下闘技場、いわば格闘の聖地がそこにある。そこはこの俺が子供扱いされるような恐るべきフィールドだ。東京に？何もかも失うぞアミーゴ。稽古に明け暮れた日々も、強くなるために犠牲にしてきた全ても、勝ち取ってきた家も財産も女も、敗北の前には何の意味も持たないんだ。強くなるってことの意味が分かってるのか小僧。そこには最強の男たちが集まるんですね。だったらあいつも、ハンマ裕次郎もきっといつか現れる。そこに出るには誰に会いに行けばいいんですかミスター。武術に手を染めて30年、どうか教えてください。俺がこれまでに見た最年少の侍。十中八九、バキは日本に戻ったはずです。
そして五郎公のところにやってくるはずです。確かに面白い情報じゃの。すでにすぐそこまで来ているかもしれませんよ。そこまでだ。さすが燃える闘魂じゃの。この屋敷の親衛隊長を務める加納秀明じゃ。不意打ちが未遂に終わって残念だったな。老体を気遣い闘気を解放させていただけのこと、その技量も感じ取れぬとは、いよいよ猛録されたぞ。時代がかったセリフで舞い上がってんじゃねえぜ坊や。なんなら今から立ち会うか。え、シャレのわからん奴らじゃの。いい張り詰め方だ。これなら今夜も安心だな。じゃ、ご老婆。やはり一流。今宵この屋敷に漂う不穏な気配、すでに感知しておられる。やっぱりな、ハンマのすがりか。俺が誰だかわかるか。誰だっていい。邪魔する気なら相手になる。かぁ、これはずっとも安心じゃなかったわ。オーガもエレーも育てやがったな。じゃあ武蔵、行ってくるからおとなしくしてろよ。お？お前はいつもおとなしかったな。あれほどの気配が君のような少年が放っていたものだったとはな。すげえ闘気だ。何用かな。徳川さんに会わせてくれ。五郎子にお会いしたいのなら私の初段を交わしてからにしたまえ。俺と同じ構えじゃねえか。大方地下闘技場の噂をどこかで耳にし、興味を持ってしまった羽根っかえり君が直接五郎公に交渉しようという腹積もりでやってきたんだろう。違うかな。当たり。こいつ強え。では正直者の羽根っかえり君にいいことを教えてあげよう。万が一私を倒すことができたとしたら、君は明日からでも闘技場へエントリーできるだろう。なぜならこの私は世界中から集められても50名にも満たないと言われる格闘の聖地の聖ファイターの一人だからだ。受けやがった。おやおや、まるで防御されることが信じられないような顔つきだね。
なんだよこいつ、全然反撃してこない。こんなの初めて見るぜ。あれ、こいつまた俺の構えパクってやがる。こうして敵の構えを正確に真似るとね、出てくる攻撃も出ない攻撃も予測できるものさ。護身の神髄は防御にある。完全な防御実際身につけたなら、攻撃など単純な一撃でこと足りる。例えば女性の繰り出す平手打ちのようなものでも十分に効果を発揮する。特に今の君のように自分の攻撃力に自信を失いかけているような輩には。バカ言ってんじゃねえ。初段どうして続けて打ち込まないんだい。最高のチャンスだったのに。口が聞けるのか。あの一撃をまともに食らって。あの一撃ってあんた、俺はまだ一発しかもらってないんだよ。まだ始まったばっかなんだぜ。今度はちったましか。お前のようなものに地下闘技場の何がわかる。何にも。わからぬならば教えてやろう。通称地下闘技場、すなわち格闘の聖地は、現当主徳川光成公より遡ること11代、かの徳川光圀公が江戸時代に始められたものだ。水戸の黄門様がね。始祖光圀公より格闘技をご自愛なさる精神は、現在の三成公まで面々と受け継がれてきた。だからうわ要は格の問題なのだよ。どんな事情かは知らないが、いきなり野心をかけ、家の者どもを手にかけるような輩を神聖なる闘技場に入れるわけにはいかんということだ。うるせんだよ。なんだと。集まってくるんだろう、最強の男たちが。だとしたら俺は絶対にそこに行かなくちゃならないんだよ。どういうことだ。闘技場に出たことのあるやつに聞いたんだ。そこに行けば何もかも失うってな。だけどそんなことはどうだっていい。ただ勝ちたい。いつかそこにやってくるに違いない世界最強の男に勝ちたいんだ。俺は何があってもあいつを倒す。あいつ。そうだ。だから俺は地下闘技場にエントリーしたいんだ、何としても。何がおかしい。大したものだ。そのみなぎる闘気と執念は合格に値する。だが私を倒せなければエントリーを認めるわけにはいかないな。倒すさ。こんなところでつまずいてるわけにはいかねえからな。また同じこと。やっぱりな。ハンマーのせがれか。俺が誰だか分かるか。誰だっていい。邪魔する気なら相手になる。大賀の息子、刃に牙と書いてバキ。あんたそれでも本当に地下闘技場のファイターなの。なんだと。さっきから思ってたんだ。ディフェンスは確かにうまいけど、攻めの方はまっとうすぎる。
彼の言った通りです。こんな夜中に侵入して警備に怪我まで負わせて自分の願いを通す、ひどいやり方ですけど、一番ハードで分かりやすい方法を選ばせてもらいました。誰もおらんのか。なんということ、何やつじゃ。ハンマーバキです。俺を地下闘技場へ出してください。もっと強くなります。2倍も3倍もハンマー裕次郎を倒すために。あの親父はただ者ではないぞ。Cリーグのドンケツ、カノーの腕を外す腕自慢か。Cリーグ？カノーと交代でやってみるか、ドンケツから。それじゃあ。格闘の聖地、地下闘技場へようこそ。歓迎するぞ。ありがとうございます。それで、その闘技場はどこに？それはじゃな、あっと驚くところじゃよ。時は流れ、少年は帰ってきた。格闘の聖地をめぐる新しい時代の幕が開く。大いなる遊戯の戦場で少年は息づく。力生える場所にはあの男が来る。少年は新しい夢のために戦い続ける。